はい、皆さんこんにちは。今日はですね、皆さんご存知かと思いますが、12月25日に渡りバッタコーヒーリリースしました。そしてこの渡りバッタコーヒーは当然私一人の力でできるわけではなく、様々な方たちの知力、体力、総力を結集して生まれました。三位一体のトータルアート、世界観表現の一環でありますということで、今日は各業界の猛者に来ていただきました。まずは今回の渡りバッタコーヒーの制作のきっかけになりました一つの出会いがあります。その出会いを演出して作っていただきましたコンチューバーの和樹さんです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。はい、そしてもう一方、渡りバッタコーヒーですから、コーヒーがなければ成り立ちませんからということで、和光コーヒーの沖原俊さんです。よろしくお願いします。こんにちは、和光コーヒーの沖原です。これがどういう経緯で作られたのか、コンチューバー和樹さんとのミーティング出会いというものはもう本当にもうこれなしでは成り立たなかったし、しかもものの2ヶ月足らずで10月28日かな、なんかもう本当に発売が12月25ですから、もう2ヶ月を経たずにこんなことになってしまったというね。解きましょうか。 ありがとうございますはい、じゃあすいません、荻原さん、荻原さんも今ちょっと紹介させていただきたいんですけども、和樹さん、普段はどういう活動されているんですか？まあ、普段はまあ主にこう講演活動であったりとか、まあ、YouTube の撮影を通して、まあ、昆虫食の魅力であったりっていうのをこういろんな人に、普及をする活動をしております。はい、はい、そうなんです。実は今回のこの渡りバッタコーヒーのリリースのきっかけも実はね、一つの事故から始まってるんですよね。どういうことかと言いますと、私がですね、8月の末からYouTube の生配信を始めていて、それで始めたはいいけどほとんど告知もせずに思いついた時に始めるもんだから、このディープな馴染みのあるお客さん、ファンクラブの方もごくごく数名なんですが、リンクを何の断りもなくただ URL だけポッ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 と送る作業をしていたんですね。でそれをしていると間にですね、たまたま和樹さんがコオロギ餃子のクラウドファンディングをされていて、よろしかったら応援お願いしますみたいな感じで連絡をいただいてました。っていうのもですね、私はその1年前の東京駅の昆虫イベントで和樹さんの商品を買っていたんです、ね、和樹さん商品買って飲ませていただいていたので、そこでツイッターでお友達になっていたんですね。なのでその関連でおそらくよろしかったら応援お願いしますって感じで DM をいただいたと思うんです。どういう形で応援できるだろう、どっかでお返事しなきゃと思っていたんですが、そのいただいた履歴がありました。でその履歴に対しても流れ作業でついつい前後に送って、お客さんに送っていたファンクラブの DM と同じようにその YouTube 生ライブの、URL を一言の断りもなく、ただ URL だけボコッと送ったんです。でその時に私、和樹さんに送ったって認識してなくて、でその後に和樹さんの方から、ご連絡ありがとうございます連絡ありがとう連絡ありがとうございます、もう超ぶしつけな URL だけのメールなのに連絡ありがとうございます。僕にとってのかげろうさんのベースというのは一般的なベースではなくて、なんか独自のものを感じますみたいなお返事をいただいて、私の中でわあごめんなさいと思ったわけです。その時にたまたま僕もちょっとだけベースをかじったことがあって、でそのつながりも結構あったのかなって、それで返事くれたっていうので、はい、でもちょっと見てみたら、はい、すごいな、しかも返事にもなってないっていう、コオロギ餃子の返事になってないっていうね、言われるだけで、それで、ごめんなさいと思いながら、その和樹さんのメールの内容の一つ前の DM のやつをもう一回 URL 行ってみたらば、あこれなら応援できると思ったのが、フィールドワークを一緒にする権利っていうのがありまして、一日僕をお貸ししますっていうコースがあって、で季節的にもう昆虫は外にいなかったのでフィールドワークはできないんですが、やっぱり個人的にどうしてもね、昆虫を研究している方のお話を聞いてみたいっていうのはすごいあったんですね。学びたい。で特に私の中ではもちろん昆虫食著名な先生いらっしゃいますけれども、で先生たちの著作は読んでますが、一方でね、私最近自分の共演者もそうなんですが、若い方とすごくいろんなことしたい、いろんな若い方から本当勉強したいっていうのがあってですね、しかもこれから、ね、地球の未来を牽引していく、日本の未来を牽引していく、そういう形の本当に優れた実績とかを聞きたいし学びたいしっていうのがあったので、このフィールドワーク券買ったと思ってですね、
でお話を伺いました、あの心斎橋パルコで、はい、ね、で心斎橋パルコで伺いまして、早速セミの幼虫をいただきまして、はい、はい、ありがとうございます。でその時にですね、実際に私が自分の音楽家としてのフィールドでちょっとこういうものをするならば、こういう業者さんとコラボしてこんなことをしましたよっていうことをもう本当に純粋に勉強したかったということで、3時間4時間ほどお話を伺いました。レジュメを書いてきてくれて、そのレジュメの中にもかげろうさんとコラボするとしたらこんな可能性があるんじゃないかみたいなこといくつか書いていたんですね、はい、で和樹さんは奈良の方なので、うん、奈良でこうやって、今沢が私が皆さんもご存知ですけどね、私は昆虫とよくこういう共演しているから、昆虫と共演しているその昆虫を和樹さんが食べさせてくれるっていうそのね、食と音のミックスで、はい、うん、なんかできるないだろうかっていうことをね、いろいろ提案していただいた中にやっぱりアフリカの話も入っていて、はい、でまあ、皆さんご存知です、私東アフリカにゆかりがあるので、早速もうあっと思ったら基本的にもう脊髄反射で次の瞬間動いているの で結果的に 2ヶ月待たずに、ありがとうございます。あ、よかったです、はい、本当にもうで、ね、皆さんご存知の通り渡りばったコーヒーというのはその昆虫コーヒー の先駆者ではなくて、昆虫コーヒーというのはもうすでに、ね、1年前に和樹さんがいろいろ作られておりました。その時はどんなものを作られましたか。まあ、それはもういわゆるコオロギコーヒーですね、はいはい、もう有名ですね、はい、なるんですけど、はい、有名です、はいはい、蓋押しコオロギと、まあ、ブラジルサントスの、はい、豆をブレンドして作った、はい、まあ、いわゆる、まあ、そのコーヒーの中にコオロギを感じられるような、はいはい、コーヒーになっております、はいはい、自分のコラボで考えたらば、コオロギ、カイコ、バッタどれでいくだろうってなった時に、まあ、泣く虫っていうことで言ったら、まあ、コオロギかバッタだろうと、うん、でさらにコオロギはもう本当いろんな方参入されている、はい、うん、で一方で私以前外国で活動して日本に帰ってきた時にベース忍者ってなんか大人の仮面ライダーみたいだねみたいなこと言われてたんですね。なのでなんかその時にイメージ残って、あ、そうか仮面ライダーか、じゃあバッタだよねっていう、はい、いうこともあってですね、あ、だったら私は渡りバッタで行こうと。でイナゴっていうのは割と以前から日本から古くから伝統食として文化あったので、そうじゃないイナゴじゃない超える方ですね、ということで渡りバッタで行くぞと、アフリカで行くぞと。でアフリカで行くぞとなるときに、やはりその豆をねどうするかっていうところで、やはり和光コーヒーさんです。お待たせしました。いや、はい、お世話になっております、はい、あ、声がでかくなるわ、こんだけ黙ったのも久々ですわ、ありがとうございます。お待たせしました。そうなんです。で私もねコーヒー日常的に飲んでおりますが、今回本当和光コーヒーさんとの出会いによってですね、コーヒーにはこんなにストーリーがある、コーヒーにはこんなにスピード感がある、コーヒーにはこんなに味の解像度があるっていうことを私今回学ばせていただきました。その学ばせていただくきっかけの過程にですね、私に対しての選択肢を投げてくれたのは和光コーヒーさんの知恵であり、ね、スキルであり力だったということで、今回どういう基準で私に対して豆を提案していただいたんですか。一番最初にそれこそ和樹さんからその、まあ、僕今澤さんと直接やり取りしていたわけではなくて、はい、和樹さんの方からお話をいただいて、はい、でそこで、まあ、おそらくその東アフリカっていうのをまず最初に和樹さんに提案していただいたんですよ、はい、で、うちであるもともとねアフリカの中でも東アフリカって一番コーヒーが盛んなところなんで、はい、種類的にはいっぱいあったんで、まずとりあえず3つを送らせていただいて、はい、種類としてはタンザニア、はい、そして、エチオピア、はい、で最後ケニアですかね、はい、この3つをまずお送りさせていただいて、でそれこそお話聞いていたんですけど、ルワンダと一番親交がありはるんですよね、はい、っていう中で、まあ、ルワンダの豆もね仕入れようと思えばあったんですけど、まあ僕も結構そのコーヒー屋としてあんまりなんか言葉に出すべきではないかもしれないんですけども、やっぱこういう商品化するときって、まあ、味はもちろんなんですけども、やっぱ値段とか大事じゃないですか、はい、コスト感覚というか、はい、そういった際にまあ、同じレベルの美味しさのクオリティのコーヒーを使うというのはやっぱルワンダってちょっとアッパーにはなるんですね、価格自体が、はいはい、っていうのとかでこの単価が上がってしまうとなったら商品としても売りづらくはなっちゃうじゃないですか、はいはいはい、で中で、まあ、そのタンザニア、エチオピア、ケニアのお送りした豆だと、まあ、コスト的にもいけるのかなと思ってまずそこでお送りさせていただいて、で、聞いていた中ではケニアがハマったと、はいはい、いうので、まあ、まず僕が大前提東アフリカを送らせていただいたのは正直なところコスト面をまず最初に考慮して送らせていただきました、はいはい、あとその安定供給っていう部分もありますよ ね、 すねこれは大きいですね、はい、まあ正直今となって結果論になってしまうところもあるんですけど、はい、まあ、もちろんそのスペシャリティーコーヒーっていうのを今これ使ってもらってるんですよ、はい、まあスペシャリティーコーヒーの定義ってすごい曖昧なんですけど、まあ一番トップに出てくるのは
まあ、単純に美味しいと。昔ながらの、苦いだけのコーヒーではなくて、それこそ紅茶に近いようなティーフレーバーであったりフルーティーだっていう味がついてくるのがスペシャリティーコーヒーっていう、あとはトレーサビリティ、はい、まあこういう多分活動とかになってるんですけど、その、まあ深掘りができるというか、誰が作りましたまで分かるみたいなっていうところで選ばせてもらったんですけど、このスペシャリティーコーヒーって基本的にはなんか毎年あるようなもんじゃないんですよ、はい、それこそもう野菜と一緒なんで来年と味が変わったりとか、うん、で商社がその農園から仕入れないこともあるんですよね、違う農園から仕入れっていうところで、こういう商品作る際にそういう固有のスペシャリティ使ってしまうと来年同じものが作れないとかなりがちなんですよ、うん、で中で、まあ、ケニアのスペシャリティに関しては、まあ、うちが取引している商社自体 もう毎年もうここ 4,5 年はずっと入れているっていうのがあったりとか、で国内情勢も比較的ケニアは安定しているので、まああのいきなりそのなんだろうな、国庫が断たれるようなこととか、はい、コーヒー豆輸入できなくなるようなことってないんですよ、はい、まあ、そういう基準でタンザニア、エチオピア、ケニアをお送りさせていただいたんですけども、これまたたまたま今エチオピアがやばくて、はい、エチオピアが内紛が起こっていて、はい、モカが今ストップしてるんですよ、はい、まあ、っていう中もあって、まあ、結果論ですけどやっぱケニアの方が良かったっていう、そういう意味では止まってなくて、だから僕はどっちかというと味っていう面よりはそういうなんだろうな、商品化における、安定供給とそしてコストみたいなところでまずお送りさせていただいたんですよね。はい、ご縁ですよね。だってそういうことで決めていただいたにもかかわらず、実際にバッタとのマッチングを考えたときにやはりケニアが一番私にとっては、うん、印象が良かったんですね。